次こう2分ぐらいで2分ぐらいでいきます。おはようございます。あ
よいしょ。
先生、お願いします。あ、お願いします。正面ですけど、と思います。ちょっとだけ。あったら、ね、問題ない。はい。ということです。では、どうも。お疲れ様。お疲れ様。お疲れ様。先生、本当に2週間来て、ここですけど。